さあどうしましょうねこいつ。はい、とりあえずこちらですね、初めの部分につけました。でこれをこう通していきます。これはそのままかな。はい、で次なんですけど、ここですね、ここの部分がもう完全に紐を通しても意味がなくなっちゃってるんで、これですね、ここの部分に穴を開けます。で穴の開け方としてはろうそくですね。ろうそくでこれを熱して、この部分にうまいこと穴が開けられるのかっていう。はい、でなんかろうそくで熱してとか言ってたんですけど、なんかグリグリしたら穴開いたので、これで、通します。はい、はい、一応こう来て、ここの自分で通したオリジナルの穴に通して最後まで行って、ここかなに縛って終わりかな。はい、ということでこの毎度ありがとうございますで応急処置していたのは、またこいつは結び直します。はい、はい、ということで完成しました。そしてこれ稚内の時のレシートが出てきましたね。ちなみにこれ何の棒かっていうと、この糸を切ったためのハサミのこれを入れるやつです。そう入れるやつどっか行っちゃったんですよ。はい、というわけでとりあえずこれで完成。ちょっとワーク巻いて新しいの買いますかね。でもとりあえずもうちょっとだけ頑張りたいな。もうこれボロボロですからね、この辺りも。